悲しみの向こう、片柳宏。4月12日。人生の価値。人から評価されているから自分の人生には価値があるという確信は人から忘れられると崩れます。たとえ目立たなくても自分に与えられた役割を精一杯果たした。だから自分の人生には価値があるという確信は何があっても揺らぎません。